ヘロソユーピーだぜ。ということで皆さん、ユーピーがこの新居引っ越してきてからもう2ヶ月以上立っております。まあ、家具とかが変わったっていうわけではないんですけれども、でもね、入居したのが5月の中頃でしょ。でも今はもう完全に夏ですよ。早いね。でこういう夏場は暑さをしのぐために必要なものありますよね。そう、エアコンね、クーラーですよ。で僕の部屋にはこれクーラーついてないんですよ。あの、一応つけられる場所はあるんですけれども、つけてません。なのでこう引き戸をね開けて、リビングにクーラーがじゃん、こんな感じあるんで、冷気をね流して使ってるような感じでございます。でね、弟ソーピーの部屋が今までなかったんですよ、クーラーが。なんでソーピーのこの部屋はもう夏の時期はもう物置になるんじゃないかみたいな勢いだったんですけれども、なんとじゃん、最近クーラーを取り付けました。じゃじゃーん、6畳用のクーラーなんですけれども、つけました。なのでね、あいつはもうここで快適に暮らしてる感じですね。ただね、そうやってこうなんていうの、クーラーもねそれぞれの部屋で使うわけじゃないですか。例えば寝る時ともね、クワーンっつってお互いの部屋で使うわけじゃないですか。ってなってくると気になるのはね、電気代なんですよ。電気代、まあバイトは行かずともね、一人暮らしよりはもう明らかに電気代が高くなってくるわけですよね。それでですよ、皆さんにね、いい情報があるんですよ。マジでいい情報。これ電力会社あるじゃないですか。まあ皆さんが多分契約してるのって大体地域電力なんじゃない。だから例えば東京電力だとかさ、まあ僕は今福岡住んでるけど九州電力とかさ、まあ、それぞれその地域の電力会社さんがあって、こうやってマンションとかアパート住むとね、まあそういう地域電力さんとまあ大体契約すると思うんですけれども、地域電力以外にも電力会社さんってあるんですよ。で僕も最近知ったんですけど、そういう地域電力からそういう他の電力会社さんに切り替えるっていうことがすごく最近多いみたい。なんかね、めっちゃお得らしいのよ。ちょっと皆さんね、お伝えしたい、マジで。あのさ、さっき動画の冒頭でペコーンとこう、あの、提供の会社さんが出たと思うんですけれども、まあ例えばそのエコライオンさんで扱ってる電力会社っていうのは、まあシンプルに2社あって、電力使用量が多い方向けにループ電気さんっていうのと、まあ逆に電力使用量が少ない世帯向けに HDB エナジーっていう、まあ2社あるみたいなんですけど、まあその新電力会社の中でその全国対応してるっていうのはこの2社のみらしいですね。でこっからはね、ちょっとおすすめなんですけど、関西四国中国電力内の皆さんはですね、使用量が 300kWh 未満の世帯は HDB エナジーで、使用量が 300kWh 以上の世帯はループ電気さんを選ぶとすごくお得になりますよみたいな感じです。まあそれ以外の地域の、まあ例えば東京電力だとか九州電力ねは、30アンペアの世帯はHDB エナジー、40アンペア以上の世帯はループ電気を選択するとお得になるみたいな。でね、さっきからお得お得言ってるけど、その何がお得かっていうと、まあ、例えば HDB エナジーさんだと使用量に関係なく絶対安くなるんですよ。全国一律で 5% 地域電力さんより安いから、もう根本的に安いんですよ。まああと例えばループ電気さんは基本使用量が0円なんで、こう使った分だけお金がかかってくるような感じなんで、まあ必然的にこう安くなるようなイメージですね。っていうのもあってね、やっぱり安くなるみたい、本当に。いやだからこの情報で、ね、今こういろいろねベラベラ喋ったけど、この情報知れたっていうだけでも皆さんはねお得な気がしますよ、僕は。僕もう最近知ったんですから、それマジかっつって。とまあそうやって切り替えの良さが分かっていただいたと思うんですけども、でこっからはですね、その株式会社エコライオンさんのご厚意でですね、実際にねその電力切り替えのね、そうやって申し込みをね、した後にですね、エコライオンさんのお問い合わせにですね、ユーピーさんの動画を見て申し込みましたと言っていただければですね、Amazon ギフト券2000円をプレゼントいたします。ありがとうございます。10名様ですね、 Amazon ギフト券2000円かける10名だから、まあ2万円分かなが、プレゼントされるみたいです。なのでですね、皆さんぜひねこの動画を見て、電力会社はこういうのがあるんだと調べて、申し込んでください。そしたらね、あの、ユーピーさんの動画を見ましたとエコライオンさんに言えば、 Amazon ギフト券2000円が手にある。2000円だったら何ができますか皆さん。僕はね、ね、炭酸ジュースをね一ケース買っちゃう、にということで、皆さんもぜひこの夏ね、電力代ちょっと高くなっちゃうんだよなみたいな人はね、そういう電力会社の切り替え検討してみてはいかがでしょうか。ということで終わりたいというふうに思います。ゆうぴーでした。